緊急事態かもしれません。噂で聞いたんですよ。明治大学応援団出身の子が芸人になったと。今回ちょっと呼んで話を聞きたいと思います。で、私の脅威になるのかならないのか、ちょっとこれはね、確認したいと思いますので、ちょっと来てもらいましょう。ダンダン日和のジュライ君です。どうぞ。じゃあ、私、元明治大学応援団、渡辺エンターテインメント所属1年目、ダンダン日和のジュライです。以後、どうぞよろしくお願いします。応援芸人の座は君に渡すわ。早くないですか？ちょっと。早くないですか？ちょっと。もういいんですか？めちゃくちゃ声出すね。関係性を整理しますと、はい、僕が2014年に慶応の応援指導部に入って、はい、18年に卒業してるんですよ。18年の3月です。3月に卒業してて、はいはい、で、ジュライが、2018年の4月から明治大学応援団の応援指導班に入って入ったということでね、はい、だからもう入れ替わってる。ちょうど入れ替わりの回ですね。現役としては被ってないんですよ。被ってない。で、僕が芸人になって、はい、応援芸人やってたら、はい、このくらいに、なんか明治の応援団出身の子芸人やってるよみたいな話。はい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 。やばいんじゃないって。そっからずっと不安で不安で、脅威で脅威で。僕は別に応援芸人としかやってないんですよね。僕は、ね、普段漫才をやっていて、普段漫才やってて、宣材写真も出てると思うんですけど、あの別にこれも衣装ではないんですけど、またね、ツッコミは、うん、もう一人背の高い相方がいて、はいはい、まあ今回ね、はい、応援団のことも僕らのことも知らなくても楽しんでもらえるようにね、はい、ちょっとおしゃべりできたらと思うんですけど、できたら嬉しいです、はい、ちょっとね、はい、背景というか、背景、なんで応援団入っちゃったのっていうの。これですね、僕明治大学附属中野高校っていうところ出身なんですけど、はい、そこまで遡るんですけど、おその当時僕サッカー部だったんですよ。おで、まあ、サッカー部でさ、ベンチで、まあ、盛り上げ役みたいなことをやってたらですね、まあ、大学に入った時にそのサッカー部の先輩が応援団とかではないんですけど、はいはい、そのチアの人と仲良かったんですよ。はあ。で、その新館でステージがあるじゃないですか。はい、その時に可愛いチアを見に来ないか、はい、何人か誘っているサッカー部のやつ、はい、で、それでまんまと連れられて行きまして、はい、で、そこでその、まあ、今の応援指導班の僕の1個目の先輩とそのサッカー部の先輩仲良かったんですね、うん、そこで、まあ、盛り上げ役だった僕に白羽の矢が立って、うん、チュライめっちゃ向いてんじゃんみたいな、うん、言われまくってそので、体験入部来ないと、うん、僕断りきれなくて、うん、じゃあ行きますって言ったのが一番最初のきっかけです。そうなんだよ、はい、だから端的に言うと下心、下心です。完全に。あ、そうですか。完全に下心です。僕はね、はい、もう大学に入って、はい、もう体育会の選手の方々をもう応援して勝利に導きたいなっていう気持ちで入りました。結構危うかったですけどね。今危うかったですけど、まあ、本心ではあるんですけど、はい、僕はどっちかというと、はい、その入学式で応援団ってこうステージを披露するじゃないですか。そうですね、歓迎ステージ、はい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 、もう何千人の新入生の前、はいはいはい、そのステージ見てかっこいいなと思ったので、新刊ブース行ったら、はい、なんか兄貴の昔からの友達が応援指導部に入ってらっしゃる先輩に。あ、そこ知らなかったけどってことですか。これも知ってたの。あ、そうなんです。ちっちゃい頃から。はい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 。でその人になんかいろいろうまく言いくるめられて、はい、あれよあれよで入っちゃった。ね、そうですよね。意外と言いくるめられて気づいたら入ってる。そうなんだよ。で、僕あんまり覚えてないです。正直その当時のこのなんかこういう気持ちがあったんだ、うん、とかは特に難しいんだよね。難しいんですよ。ゼロが。これが難しいんですよ。そう。だからまあ新入生の皆さんね、はい、まあとりあえずブース入ったら多分入ってるから。入ってますね。入ってますね。うん、で。行ったらご飯はおごってくれますから。そう、ただ飯なんだよね。ただ飯だから、とりあえず行ってみてください、うん、良さは保証します。そう、元気よーく。で、はい、俺が入ったじゃないですか、はい、入ってから4年間続けるのも大変だよね。はいはい、大変でした。どうでした実際応援団でも。正直大変でしたけど、うん、なんか僕変わってるって言われるかもしれないですけど、うん、その下級生の時めっちゃ楽しかったんですよ。ああ、いやでもね、はい、これ、うん、あるかもしれない。いや、わかります。自分も、はい、めちゃくちゃしんどかったし、そうです、僕がやりたいですかって言われたら、うん、うん、と言いづらいんです。それは言えないですね、正直。でもやっぱり思い返すのは下級生のあの頃です。いや、ほんとそうです。4年生の頃に入ってたかな。
みたいな感じになっちゃうんで、まあ、どんどんその応援団っていう文化も縦社会厳しいって言われますけど、はい、マイルドになりつつあっても、はいはいはい、まあ、僕が入った2010年の頃とかは、はい、やっぱどうしても4年神3年人間2年奴隷1年ゴミみたいな、あ、一緒っすね、完全に封建的な縦社会だったんですよ。その中だったんで、もう1年生だったらもうありとあらゆる雑業をやらされて、一番早くに行って一番最後に帰るぐらい、ね、そうそうそう、で応援中もなんか大してこう目立つ位置に入れず、いいですね、一番端っこで何したらいいか分かんない中、とりあえず応援しろと、本当一番応援するお客さんになるみたいな、そうそうそう、言われますよね。そうですよね。で学年が上がるとだんだんちょっとかっこいいポジションが、はいはいはい、日の目の当たるというかね、そうなんですよ、ね、そういう中で下級生もしんどいですけど、はい、楽しかった。僕やっぱなんかで逆に言うと練習とかも楽しかったんですよ考えられない、すごい練習が楽しくて、いやもちろんしんどいですよ、うん、ただなんか全力出せてるって思ってそれがすっごい楽しくて、あ、これね各大に一人ぐらいいる変なやつ各大に一人ぐらいいるんです、練習ズハイみたいな、マジか、そうなんですよ。だ僕は高校は演劇部だったんで、はい、演劇文化部だった、はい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 、運動とかほとんどしてなかった、はいはいはい、入ってからもうランニングとかも一番後ろ、はいはいはい、でなんかもう上級生にこう引っ張られて走るようなぐらいのポジションだった、はいはい、本当に練習、最初は梅田って服とか着てるんですね、名前書くんですね、そうですね、当時はだから白シャツに1年リーダーシップを梅田って書いて、はい、下はハーフパンツ、はい、でもシャツを持ってるインして、で靴下はなぜか知らないけど白い長靴下、え、白い長靴下履いて運動靴履いて走ったりするんですけど、はい、たまにこうキャンパス街を出て、はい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 、あ、外遠出みたいなこと、そうそうそう、はいはい、慶応の三田キャンパスから早稲田の早稲田キャンパスまで走った、だから六本木とかを一番惨めな格好だし、ああ今自分ゴミやってるって感じ、いや早く普通の T シャツ着たいなみたいな、でもありますね、いろんな大学ごとの敷き足りがありますね、そうだね、はい、元気よく明治って、はい、応援ってどこまでやってた、たまに慶応だったら、はい、ヨット部の応援みたいな、ヨットで、はい、葉山の港まで行って、はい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 、実際に自分らもクルーザーに乗って、あ、船の上から応援するみたいなこともやったりしたの、はいはいはい、ちょっと変わり種の応援というか、あ、変わり種の応援だってやっぱ一応スキー部、あ、スキー部の応援に2月に行くんすよ、大変でしょ、大変っす、これは雪山でまず行くのが大変っていうと、うん、ちょっとあのジャンプ台というジャンプの上の人を応援するんですけど、うん、スキーってその風が、あ、吹きすぎてもダメだし吹かなすぎてもダメみたいな決まりがあるんです。そうなんだ。でもずっといつ来るか分かんないです。ずっとこう待機してるみたいな。もちろん僕はフランス方で、もちろん僕は来るんです。ダウン羽織れず。ダウンなんて羽織らないです。羽織れない、ね。羽織れないです。ただその雪見になるんで、うん、サングラスはしている。いろんな光景。サングラスをしてこうひたすらこう待ってるっていう。で、こっちは羽も。そうなんですよ、やるんだよ、白い白の世界に明治の至高の方が立ってて、バーッ立ってるんですよ、みんなこう、そうやってね、サングラスしてるんで、サングラスしてる元気ワーク。学ランって、はい、冬は学ランって寒いじゃん、寒いっす、夏は暑いじゃん、暑いっす、春と秋って、はい、短いじゃん、短いじゃん、適応期がないんだよ、適応期がないっすね、ずっと正直適したやつ、ずっとえげつないよ、えげつないっすね、甲子園とか見ててびっくりびっくりします、夏の7月8月いやほんと倒れちゃうよね、このぐらいのなんかもう進言してあげないし8月はダメだよ、やめてよ、ケイオと脱いでいいですか、試合中とか、試合中は、はい、本当に暑い日はもう、まあ、これ脱いでワイシャツ姿とか、なるほど、独自の T シャツ作ったりとかありましたよね、うん、ただなんかその4年生になると脱ぎたくないっていう、脱ぎたくないのありますよねそれ僕が明確な理由があって、はい、細いんで撫で方だから脱いだ瞬間途端に貫禄がなくなるんそれ見え見え見えなんですか、すごい固まって入ってるんですよ、いや分かります分かります、ここに入ってますよね、たくましく見える、はいはい、
そういう理由だけ。いや、でもなんかその俺は4年間頑張ってきたんだぞってプライドが脱がせない感じが僕はありました。なんかだから後輩やお前ら熱いから脱げって言っときながらも、俺は絶対脱がねえぞって。そうだよね、脱がって思ってました。でもトップが脱がないと脱ぎづらいから向こうも気使うって分かれますからね。だってそれは彼らの話だけでももう一晩いけるもう腹球で作ってんだよね。もっと話せます。腹球でね、腹球でね、ありましたね。明治の応援団卒業して、はい、すぐ芸人になったの。そうです、養成所通ってすぐ行ったの。すぐ行きましたね、僕は。その惑わされなかった。やっぱさ、大学の応援団出てると、はい、就活ってやっぱり、いや、わかりますよ、強いっていうの変なんですけど、はい、あの面接で困らないから強いんですよ。はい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 、もうなんか礼儀作法なってるし、確かに大学でやってたら言葉を全部喋れちゃうから、はい、比較的どこの企業でも泣いてもらえちゃうんですけど、それも一切せずもうすぐ芸人。そうです、僕これが3年生と4年生の時にコロナの時期だったんですよ。あで、その一旦3年生の、まあ、2月ぐらいですかね、コロナ流行ったの。コロナの時期に何にもやることがなくなって、応援団としても何やればいいか分かんないっていう状況だった時に、でその時にもうそのちょっと前ぐらいから今の相方とちょっとお笑いやりたいねみたいな話を軽くしていたんで、そっからなんかじゃあちょっと2人で試してネタ作ってみようかみたいなことを始めたら、すごいそっちも楽しくなって、うん、じゃあもう、まあ、いろいろ応援団でその捨てるものもあるかもしれないけど、一旦お笑いでチャレンジしてみようっていうのがあったんで、これが一旦止まるタイミングがあったんで、うん、本当にやりたいことを見つめ直した結果、一旦お笑いやろうってなった。そうなんだ。そうなんですよ。コロナ禍のあれが、はい、まあ、ちょっとプラスにも働いた可能性があります。プラスにも働いた可能性もありますね。そうだよ、はい、芸人になって、はい、まあ、今漫才やってるんだよね。そうです、全くこれ来てないですね。そうだよね。で僕も最初芸人になった時は、はい、応援はもう4年間でやりきったんで、わかります。僕らも脱ぐって決まって、はい、一生懸命コントとか、はい、コンビでやってたんですけど、はい、ちょっと自分の中で限界を迎えちゃって今もう必死の覚悟でこれやってる。はい、もしかしたら来るかもしれない。相方に学ランを着せてやってるかもしれない。2人で応援団芸人だしだったらここで来ません。さすがにさすがにそれはそこまでさすがに一緒にだから、はい、たまに学ラン来て、はい、やっぱこう応援団みたいなの盛り上げていきましょう。いや行きましょう、本当お願いします。少ないから芸人さんで、はい、それだけで今早稲田の応援団出身のキャベツ確認中の島蔵出てるとかね、かなり先輩の方ですよ。細かすぎて伝わらないものまでとか、よく錦織圭さんのものまねされてるから、はい、だいぶ上の先輩で、はい、近しい距離でできたっていうのは僕的にもかなり心強いので、心強いです。ああ、よかったら引き続きまた YouTube とかね、もしかしたらたまに出てもらうかもしれません。はい、はい、本日のゲストはランナビよりのチュライクでした。